注意喚起。ネットでクレカ決済をしているクリエイターも多いと思います。本日私たまたま特殊詐欺フィッシング詐欺に引っかかりそうになりました。ただ住んでのところで思いとどまることができました。普段からそうしたメールには慣れているつもりでしたが、自分でもああこういう心理状態なのかということでとても驚いています。その状況とは。それでは早速学んでいきましょう。おはようございます。クリエイターのかぐわです。いつもご視聴本当にありがとうございます。そんなリスナーの皆さん、そして初めて聞かれる方にも今日はぜひ最後まで聞いていただきたい注意喚起の内容です。それでは今日のお品書き。フィッシング詐欺に引っかかりそうになった経緯。違和感をこれだけ感じていても進んでしまう。思いとどまれたのは PC だったからです。今回私が引っかかりそうになりました特殊詐欺はフィッシング詐欺というものです。では総務省のページから引用します。フィッシング詐欺とは、送信者を詐称した電子メールを送りつけたり、偽りの電子メールから偽のホームページに接続させたりするなどの方法で、クレジットカード、アカウント情報、ユーザー名、パスワードといった重要な個人情報を盗み出す行為のことを言いますと。はい。まさに魚を釣るのフィッシングなんですね。危うく私釣られそうになったということなんですね。具体的にはどんな状況が起きたのか説明します。まず私が今日 Google の Gmail を開きました。そしていつものようにメールをチェックしました。クレジットカードの利用明細というメールが来ていましたので、こちらもメールをチェックしました。そして怪しい明細がないかどうかというのを必ずチェックしています。今日開いたメールボックスの中には3通楽天からのクレジットカードの明細のメールが来ていました。3通目を開いた時、そのメールに書かれていた明細がどうも私が買ったことがない覚えのない家電商品だったんですよ。ただ私がいかにも買いそうな家電商品が2つ何千円かのものが2つ書いてあったんですね。ですから商品も価格もで楽天というのも、まあ、なんとなく私自身が、まあ、買いそうな買い物だったんですよ。ですのでそのメールに書かれていたリンクをクリックし、まあ、クレカの明細のページにログインをしようとしました。はい。これがなんとフィッシング詐欺、詐欺サイトだったんですね。ですからここで私、危うく ID とパスワードを入れていて、ログインしたならば、もうその私のアカウント情報は盗まれて、第三者が私の本当の楽天サイトに入って、もうパスワードを例えば変更されたりとかして、で私がもう二度と使えないようになるとか、私になりすまして何か買い物をするですとか、そういったことをされてしまいかねないということになったんですね。ただ今回は進んでのところで気づけたのでよかったという感じです。今日あえてこの話をしようと思ったのは、本当に私心から引っかかってたんですよ。普段でしたら Gmail というのは非常に強力な迷惑メールフィルターがあります。ですからこうしたフィッシング詐欺のメールというのは大抵は迷惑メールフォルダーに行って、私はほぼほぼああまた来たなぐらいな感じで対応していたんですね。ただ今回は楽天から来ていた3通のうちの2通は本物だったんですね。そして3通目に通常のフォルダーの中にある3通目にそのフィッシング詐欺のメールが入っていたと。私自身も全く何の疑いもなくそのリンクをクリックしていたことに気づきました。一般的なフィッシング詐欺の注意の仕方はこんな感じです。まず届いたメールが通常は楽天のメールではなく、まあ楽天という単語は含まれているんですが変な綴りが含まれているものが多いです。で今回もそれだったんですね。よくよく見てみたら、そして詐欺サイト、アクセスした詐欺サイトも楽天という単語は含まれつつも、まあ楽天 COJP とかではないんですよ。で今回もそういう怪しいアドレスでした。さらには私の Gmail の文面の中にこれは迷惑メールフォルダではないですかといったような文言も実ははっきり出てました。さらにはクリックをして詐欺サイトに行った時にパスワードを入力しようとすると、大抵サジェスト、要は保存したパスワードというのが大抵こう候補として出るじゃないですか。
あれが出なかったんですね。それから楽天プレミアムカードと書かれていて、あれこんな種別のカードだったっけなというように、カードの種別も違っていました。思いつく限りでも5箇所も違和感を感じていいはずなのが、全くその時は目に入りませんでした。いや、これこそが本当恐ろしいなと思いました。つまり私自身は最初の2通の本物メールで、3通目も本物だと、もう完全に勘違いしてしまっていたんですね。油断してしまっていたんですね。これがフィッシング詐欺のメールだということを全く意識の外に出してしまったということなんですよね。今までのフィッシング詐欺メールなら、まあ迷惑メールフォルダに入るだろうということで高をくくっていたと。で、その心理状態になったらもう最後、今言った5つの違和感を感じていても先に進んじゃうんだなぁと改めて怖くなりました。特にパスワードのサジェストが出なかった時も、あれって思ったんですよね。それからカードの種別が違うところも、あれいつもこんな文言だったっけなと違和感を感じました。しかし感じたからこそあえてログインして確認したくなったのも事実なんですよ。いや、こんな心理になるんだなと改めて思いました。さて、今回踏みとどまれたのはおそらくパソコンだからです。と言いますのも、私パスワードのサジェストが出ない時点であれとは思ったわけです。で、たまたま私パソコンのブラウザーのブックマークに普段クレジットカード決済の確認サイトのページを保存してあったんですね。そちらの方を改めてアクセスし直したんですよ。メールの中にあるリンククリックではなく、ブラウザに保存してあった確認サイトからログインしたんですね。で、そちらは確かにパスワードのサジェストが出たんですよ。ログインしてみたらなんと履歴がないんですね。お、やっぱり買ってないよ、となりました。ただ、この時点でもむしろ私は、じゃあなんであの明細あるの?と、やっぱりログインして確認したくなったんですよ。もうつまりフィッシング詐欺ということ自体がもうそもそも頭の外に出ちゃってたんですよね。いや、普段あれだけその迷惑メールフォルダで、あ、こんな迷惑メールいつも来てるなぐらいには見ていましたし、こういうことも知識としては知っていました。にもかかわらず、こうして一回意識の外に出てしまうと、これほどまでに違和感を払拭できないんだなと改めて思いました。何度も違和感は感じているはずなのに、もうそもそもフィッシング詐欺ということ自体が中にないので、余計に確認したくなったわけです。で、最後の最後、ID を入力し終えようとした時、そこでようやくはたと気づいたんですよ。あーと。で、そこでパズルのピースがはまった瞬間に、アドレスを見たら全然違うじゃん。メールを見てみたら全然違うじゃん。しかも迷惑メールって書かれてるじゃん。と、ようやく気づくわけです。いやー、危なかったです。本当に危なかったです。普段、迷惑メールフォルダーにそういったメールが行っていたことをすり抜けた理由としては、私、クレジットカード決済の明細はやっぱり確認したいので、フィルターをかけて別フォルダーに移動するようにしていたんですね。今までもそういうフィッシング詐欺メールは絶対あったはずなんですが、なぜか今回に限って、まあそのフィルターの方が優先されて、まあ迷惑メールじゃないですかという警告は出つつも、そっちの方が優先されて、正規のメールの中に紛れ込んでいたので意識の外に行ってしまったんですね。とにかく、意識の外に一度でも行ってしまうともうダメなんだな、と改めて思いました。ですので、私のようなケースは稀だと思いますけども、皆さんも踏みとどまれるよう確認を徹底して対応していただければと思います。はい、というわけでアフタートークです。さて、今日はこんなことがありましたが、実はですね、私の父親もうすでに亡くなってしまったんですけども、振り込み詐欺の被害にかつてあったことがあります。本当に話題になり始めた当初だったんですよね。で、たまたま大阪に出張に行っていた時に電話がかかってきて、詐欺にあったみたいだと。その時は、ああ、人のいい父親だから引っかかったなぁと思いましたが、今日改めてそのことを思い出しました。ただ当時も父親は途中途中に違和感を感じていたが、振り込んでしまったと。また、
振り込み詐欺が話題になり始めた頃でしたので、郵便局の局員さんが自ら振り込みを手伝ってくれたと今じゃ考えられないんですけど、手伝ってくれたということも相まって、まあ違和感を払拭することはできなかったようです。いやー、ですから詐欺だけに限らず、こう何か仕事の取引とかでも違和感を感じることってあるじゃないですか。それでもその感じた違和感を正解だと思って正しい行動を取るってなかなか難しいですよね、と今回の件があって改めて思いました。ですので違和感を少しでも感じたら今後は踏みとどまれるように自分に言い聞かせました。皆さんもぜひお気をつけください。一時ソースをちゃんと確認するメディア、クリエイターエコノミーニュースでは、かぐわが毎日クリエイターエコノミーに関するニュースをブックマークしていく中で心揺さぶられたものをお届けしています。毎日の収録配信、週に1回の無料のニュースレター、そして不定期のボーナストラック、3つの媒体で情報を配信していますので、よろしければフォロー登録よろしくお願いします。家族でサイゼリヤに食事に行ってきました。いやー、4人で食べてもかなりサイドメニューを頼んだんですけども、2600円ということで、これは確かに外国人日本に来るわと改めて思いました。というわけで皆さん、ゴールデンウィークはいかがお過ごしでしょうか。混雑などもありますけども、お気をつけてお過ごしください。それでは、いってらっしゃい。